皆さんこんにちは。こんにちは。ミスターポッポだよ。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はですね、長山市長からちょっとお話ししたいことがあるということで、ちょっとご相談が。はい。今日はそのテーマでいきたいと思います。はい。何でしょう。私が今日ミスターポッポちゃんに相談をしたいテーマは。はい。草刈りをスポーツにしたいということなんです。草刈りをスポーツ、はい、聞いたことないというか、ピンとこないですね。草刈りってされません？します。結構な運動量じゃないですか？結構ですね。だいたい1時間半、2時間と、はい、まあ、2時間やったらもう結構きますよ、ね、いやもう結構きますよ。結構プルプルくるじゃないですか。いやもうちょっと2時間限界ですね、はい。で今こう私も市長になって4ヶ月ちょっとで、結城市内各地もあるんですけど、はい、まあ、よくいただくお声に、例えば指導愛護作業とか、はい、河川愛護作業とかって言って、ね、その地域のいろんな草を、はい、地域の皆さんで飼っていくという行事があって、はい、まあ、おそらくポポさんも出てらっしゃると思うんですけど、田代どうです、集まる方々の年齢構成って。50代60代が多分中心だと思うんですよ、はい。で私も今まで日置市内2カ所に住んで、でその愛護作業とかいわゆるボランティアとか入った時に、はい、自分が最年少っていうことはやっぱ結構多くて、はいはい、でも草刈りって楽しい。本当は本当はですね、うん、愛護作業とか草刈りとかしてて若い方々は少ない、で高齢化が進んでいる地域によってはもう人が集まらない地域もある、はい、でそういう場合にはやむを得ず行政としてのフォローしていくというところもあるんですけど、私自身はその草刈りって適度に足腰にも負担かかるし、はい、でしかも刈った後って綺麗になるじゃないですか。です、ね、当たり前ですけど、はい、これちょっと気持ちいいよね。いやめちゃくちゃ気持ちいいです。そのためにやってるようなもんですからね。ですよね。この気持ちよさを知らずに年を取っていって定年退職して地域に入ったところでようやく地域の草刈りに入っていくのってもったいないんじゃないか。ああもったいないですね。その草本来であれば自分が草刈り歴を積み上げられるべき若い時に草を刈らずに過ごすなんて、はい、なんでもったいないんだと。いやもう、まあ、その通りですよね、はい、もったいないですよね。ただそれをその草刈りがあるからこの日来てくださいって言われちゃうと、はい、まあ、ちょっと仕事っぽくなっちゃう。ああ確かに、はい、それありますね、うん、はい。であとはその、まあ、これも地域あるあるなんですけど、はい、どうしてもやっぱりこう、ね、若い人たちが初めて入っていくと、はい、地域の元気なおじちゃんおばちゃんたちから、はい、まあ、結構いろいろ怒られたりするじゃないですか。ああはいはいはい、はい。ではそういうのもまたちょっとこう何が正解なのかわからない草刈り会のね地域ルールとかあるじゃないですか。ありますあります、はい、あります。で、まあ、原理原則として大体草刈りってその左から右から左に刈りますよ、ね、右から左に刈っていきますよとか、はい、斜面があったら下から上に刈っていかないと草が倒れてくるとか、なるほど、ね、下から上に刈っていきますよとかっていう、まあ、いわゆるそういうところから、あ、はいはい、まあ、あとはその草を刈るところと集める役割分担ありますねとか、はい、あとはじゃあこの子の広さ全部でやりましょう、この住人でいきますって言った時に、はい、誰がどの地域から入っていくような地域ルールになってるかとか、あ、はいはいはい、そういういろいろ草刈りにこれから参入していこうという若い世代にとって、はい、そのいわゆる草刈りというものをちゃんとこう学びながらスポーツとしても楽しめるような入り口を作りたいんだと、興味を持ってもらう、そういうことですね、ですね、はい。まあ、確かに労働ですから、うん、一回草刈り機を持ってやってしまうと、はい、気持ちいいというのがまず分かりますよね、うん、やっぱり綺麗になった時にああなんか心が洗われるというか、一方でその草を刈りたいと草刈りのスポーツとしての可能性をふっとこう振ってきた時に、はい、よしじゃあ次の土日草刈ろうって思っても、そうそう草刈り場所って草を刈りたいと思った時にすぐにここ草刈っていいですよみたいな場所って、はい、そうそうない、まあ、ないですね、はい、うん。なんだけれどもこんだけ地域には草を刈ってほしいと思ってる人たちがたくさんいるわけです、はいはい、で行くとですね、草を刈りたい人たちがスポーツとしてエントリーできる窓口と、草を刈ってほしい人たちが草刈りフィールドとしてスポーツの場所を提供するっていう形の、この草刈りの草を刈りたいという人たちを増やす、草を刈ってほしいという人たちの持っている草刈りフィールドをデータベース化する、でそこをつないでいくことに、ちょっとこれはス
ポーツとしての可能性もあるし、はい、その草刈りの裾野を広がっていて産業としての可能性もないから、うん、例えば観光とか、はいはい、あとは今草刈り機とかもいろんな種類ありまして、はいはい、で例えば草刈りのメンテナンスとか使ったことない人向けに草刈り機をまあ安く貸し出すレンタルサービスとか、うんはい、そういうちょっとこう草刈りを軸に地域の中で新しい動き作れないかなっていう、うん、ああそういうことですね。まあまだあの具体的にはその、はい、ないんですよね。構想っていうかこういうのやろうとか。あ、実はありまして。ある。はい。今つい先週個人戦をやってみたんですよ。実際に20人ぐらいで集まって、はい、はいはいはい、20人の草刈り選手たちに全員腰ゼッケンをつけてもらって、で審査員長1人つけて安全性と美しさとあと総合点みたいなので審査点数を審査をつけていく。審査して、はい、2時間ぐらいの時間の中でですね、はいはい、そしたらやっぱり、満点に近い人から半分ぐらいしか取れない人までばらつきがあって、はい、で上位3人を表彰するみたいなのを、まあ、試験的にやってみたんですね。どこでしたんですか？それはね、日置市東地区町の美山地域で、あ、はい、月末から美山クラフトウィークっていうあの薩摩焼きのイベントがあって、あ、まあ、その駐車場を整備しようというその場をちょっとイベント化させてもらって、はい、試験的にやってみて、その時にあ個人戦も面白いけど孤独だなと思ったんで、だから3人1組ぐらいのチーム戦に、ああチーム戦で、そうで狩る人を集める人、霊気とか集める人、はいはいはい、でそのまあコーディネーターというか、うん、草を刈ってもいいし霊気で集めてもいいっていうような、まあ、司令塔役、3人1組でエントリーしてもらうっていう形にして、制限時間内にどれだけ安全に丁寧にそして的確に、これスピードとかを競技項目に入れちゃうと危ないですね、うん、危険があると思うので、ね、まあスピードはもう全くむしろ遅い方がいいぐらいの形にして、はい、なるほどですね。合わせてそのあんまり草刈りをしたことない人向けにはその初心者講習というか、そういうのも最初にセットして、はいはい、目指すべきは草刈り人口を増やしたい、 あ、はい、あと草を刈る人たちの、まあ、安全と技能を向上する、はい、でさらに草を刈るエリアを、まあ、しっかり市としても把握していきたいし、それを草刈りフィールドとして、まあ、公開していきたいというようなことをですね、今ちょっと思ってるところですね。どうでした？そのやった時に手応えというか、うん、まあどんな感じでした？そうですね、まあ、やっぱり審査されてると普通にこう草刈ってるんですけど、はい、審査員という人がこれ持ちながら見て回っていってるんですよ、はい、そうすると、まあ、めちゃくちゃ気遣いますよね、やっぱり。あ、そうですね、安全にも気を使うし、普段よりちょっと丁寧にしないといけないなっていうそうですね、うん、は思ったりはしますよね。技術の習得に向けたちょっと意識が高まったりだとか、っていうのはありましたね。ですね。これやっぱり興味を持ってもらうってなると、いろいろやり方考えないといけないですよね、うん、本当にそこに食いついてくれる、参加したいって思わないと。そうですね、ドローンでずっと撮影してたんですよ。ああ、はいはい。そうするとやっぱちょっと 特徴的な草を刈られる方々っていうのもいらっしゃって、あ、草刈りのまあやり方としてですね、はいはい、すごい腰が低い方とかですね。ああ、大変そうですね、はい、持つんですかね、そうそうそう、すごい腰が低い方とか、あとは腰がすごい引けてるように肩から見ると見える。でもおそらくそれは遠心力をうまく使ってらっしゃるのかなと思ったりはするんですけどね。あそこまで見られてるんですね。でそれから考えたことなかった。あとはそのこの幅ですよね、刈り幅、うん、で刈り幅が、長いと、はい、草を刈られるときにこう描いていくと、で当然ちょっと時間かかるんですね、はい、ただこの刈り幅が短いとぐんぐん前に進んでいくので、はい、そのエリアごとにどういう戦略で草を刈っていった時に全体がきれいに整うかとか、うん、これ実はチーム戦でやった方が、まあ、ちょっと戦略が上がれるかもしれないなとかっていうのは思ったりしましたね。なるほど、そうですね、まあ、あと技の名前とかつけていきたいなとちょっと思いました、ね、ありますね、それちょっと言っていいですか？どうぞ。この興味を持ってもらうための手段ですね、うん、あのちょっと私が得意にしているというか、あの自分だったら、はい、託されたらこうやりますっていう話なんですけど、はい、それはもうあの別にあの取り入れなくてもいいんですけど、はい、まあ、点数つけられてその競うっていう部分はまず前面に出したいと思います、うんうん、でこれは競技というよりも戦いなんだと、うんうん、もうあの勝つか負けるかなんだと、うんはい、誰が一番決めようっていうのをバーンとやって、自分プロレス格闘大好きですから。なるほど、まあ、そういった視点で、はいはいはい、例えば対戦カードが出るんですよ。あの誰々さん、誰々さん、それもニックネーム付きです、はいはいはい、例えばですよ、
線の歯を持つ男、刈り上げる男なんですよ。ああ、いいですね。通りだみたいなね。ですです。突き上げ出身でしたら、砂丘の草刈り男なんですよ。いや、砂丘に草刈りしないんですけど、砂丘で。まさかの、なるほど。ダーンとつけて、はい、あ、俺、今回こいつと対戦か、みたいな。ですよ。まあ、そういったちょっと煽りながら、なるほど。まあ、ホームページかなんかでバーンと出してですよ。これやります。今回これやります。みたいなのを。ショーアップってことですね。そうですね。ショー的なものに、ちょっとして、みたいですよね。まずは興味をちょっとそそられる。そうですね、見に行きたい、見に行ってみたいみたいな。ああ、まあ、そこにはイベント自体は草刈りだけではなくて、ちょっともうね、まあ、ちょっと楽しめるような、はいはいはい、ゲーム的なものもあったりとか、で、なんかそのイベント性をちょっと強くするっていう意味では、なんかオープニングにコント的なんですよ。毎回そのコント、草刈りをテーマにした。コント、草刈りリーグ。うん、あのこれをやったらいけないっていうのをコントの材料でバーッてツッコミ入るんですよ。はいはいはい、もうそういったのバーッて言って、あ、終わったらこうやったらいけないんだな、こうやればいいんだなっていうのがちょっと分かるような、あ、毎回恒例で、なるほど、ね、1回転職したら、あ、もうまだ来なさーみたいな、面白いでそれはもうあの当日の映像っていうのは もちろん撮ったりドローンで撮ったりしておいて、うんうん、まあ、最後にですよ、まあ、その終わった後ぐらいに、ちょっとこれなんかなってますね。ちょっと待ちましょう。はいはい、結構長いんですよ、これ。あ、そうなんですね。長いですよね。この間もずっと使う。うん、一応使いますよ。長いねっていうのも入ります。はい、あの普段はそんなに気にならないんですけど、収録してこの音楽が流れると、こんなに長かったゲームなんですよね。ちなみに田代ホールは現在15時を迎えています。あ、15時、あ、結構も長い時間いますね。でもそれでも1時間結構濃密ですね。結構濃密ですね。こんなにガンガンいくとは思わなかったです。いや、面白いですよ。いや、もう楽しいですよね。引き続きのやいております。うん、はい、たまにギャラリーがこう来てね、ギャラリーというか、あ、何回やってるみたいな、先ほどの中来ましたけど、わーってこう覗いてるみたいな。確かにちょっと長いですね。そうですね、これ長いです。もう終わりますよ。終わりますか。どこまで話しましたっけ。コント、あ、そうです、コントをやって、で最後にその映像を撮ったやつを編集して、うん、まあ後日ですけど、うん、映像を一本作るんですよ、うんうんうん、ミュージック付きで、うん、あのプロモーションビデオみたいな感じで、うんうん、でそこのプロモーションビデオには最後に草刈リーグの歌っていうのを作って、ほうほうほう、みんなで歌うみたいなエンディングみたいなやつ、もう恒例として、はいはいはい、だからちょっと楽しいんじゃないかなと。ちょっとこれ隙間があればでいいんですけど、その歌詞を、あ、ですね、歌詞をちょっと作りたいですね。もしくは歌詞を作るワークショップとかしましょうかね。あ、そうですね、はい、あ、そうですね、いろんな草刈りの擬音とかあると思うんで。ああ、なるほど。これあの長山さん、また横ちゃんにいつか出てもらえるんですか。はい、ぜひぜひ、あ、はい、ちょっとここ議論しましょう。いいですか。ですね、じゃあ、朝まで生草刈りグッズみたいなのをちょっとどっかで一晩、はい、もうなんならもうライブ配信にしちゃって、あ、ライブ配信ですね。皆さんからもご意見をちょっといただきたいですね。ただここね、 Wi-Fi ないんですよ。おまあ、エアコンはない、 Wi-Fi ない、まあ、エアコンはねつけてもらいたいって思ってたんですけ ど、エアコンよりも Wi-Fi つけてほしいって今思ってます ね。そうですか。そうですね、まあまあ、生できなくても一本取りましょうよ。うんうんうん、そこで ね、いろんな、はい、ね、ちょっとあの 前回やった試験大会の PV を、はい、一昨日私が作ったので、ああ、そうですね、それちょっと後で見てください。ああ、そうですね、はい、あ、分かりました、はい、じゃあ歌を作りましょうですね、まあ、生でチャットとかあったら面白いですけど ね、あ、こういうのどうみたいなね、うんうん、まあ、ちょっと考えましょう。そうですね、 Wi-Fi をつけてくれるかな。ということで、そうですね、はい、わかりました、はい、また相談させてください、はいはい、ちょっと、まあ、今の案外良かったかどうかわからないですけど、いいものがあったらちょっと取り入れてもらってですね、はい、はい、また協力しますので、はい、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。登録してね、高評価もお願いします。お願いします。